はいどうも、ヤフオクで買った闇エンジン、ついにエンジンスタンド乗りました。オイルパン見ていきたいと思います。
はい。よいしょ。よいしょ。
はい、オイルパン開けてみました。思ったよりもですね、綺麗ですね。一応クランコンロッドとかも触ってみたんですけど、ガタはないですね。もうちょっとボロボロとオーバーホールしようと思ってたんですけど、まあこの状態ならこのまま蓋して添加剤とかの検証にも使えるかなと思ってですね。エンジンはまだこんな感じですね。手つかずの状態です。このまま組むかちょっと考えてます。頑張っていくんでチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。